このプロジェクトでございますが、東京ディズニーシー開業以来のとなる2500億円を投じたパークを面積を大幅に拡張いたします。東京ディズニーシー8番目となる新たなテーマポートが誕生するわけでございます。このテーマパークの名称でございますが、ファンタジースプリングスと命名させていただきたいと思っております。このファンタジースプリングスは3つのディズニー映画の世界を再現したエリアでございまして、それともう一つ最上級のホテルの客室を有する6番目のディズニーホテルが、そのパークとそれからホテルで構成されているのが、いわゆるそのこのファンタジースプリングスでございます。 We look forward to families and friends coming here, having fun together and creating even more lasting, wonderful memories.